皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。創作力チャンネル動画のご視聴ありがとうございます。今日はですね、2ヶ月ぶりぐらいになりますけど、イラストを描いていこうと思うんですけど、今日使うのはこちらダイソーのイラストマーカーとダイソーのカリグラフィーマーカー、まあ一応両方使って描いていきたいと思います。まあ、します。ちょっと仕事で忙しくなっちゃうかなと思うんで、まあ肩慣らし程度に描いていきたいと思います。というわけで今回のモデルは、日本人として初めて、テニスの全米オープンを制した大坂なおみさんでした。まあいろいろと問題が取り沙汰されている日本のスポーツ界ですけども、まあ、日本のアスリートがこう世界で活躍するのを見るのは非常に気持ちがいいですよね。まあ、ちょっと某Y社のロゴマークがヨレヨレになってしまいましたけれども、まあ、2ヶ月ぶりの肩慣らしなんで、まあ、こんなもんでしょう。で大坂選手はですね、日産自動車のブランドアンバサダーに就任されたそうで、その記者会見で、日産の専務さんからどんな日産車が運転してみたいですかと聞かれて、白の GTR ですと答えたそうですね。 GTR 差し上げましょうということで、大坂選手に送られるみたいですね。まあ、非常に羨ましいですね。本来はイラストマーカーとカリグラフィーペンだけで、染めようと思ったんですけど、まあ、ちょっと色の表現が難しいものがあったので、はい、こちら本家のコピックの力も借りました。というわけで最後まで動画のご視聴ありがとうございました。よろしければグッドボタンを、チャンネル登録もお待ちしております。関連動画からよければ別の動画も見ていってください。それではまた別の動画でお会いしましょう。